人とサプライズ対面プロジェクト。今回のターゲットは13歳の天才卓球少女、伊藤美誠ちゃん。2011年卓球全日本選手権一般の部にわずか10歳2ヶ月で出場し、あの福原愛が持つ最年少勝利記録を更新。さらに今年3月国際卓球連盟が主催する世界大会ドイツオープンに同じく13歳の平野美宇と出場。すごいな。世界のトッププレーヤーたちが出場するこの大会を13歳と160日で制し、史上最年少優勝記録を打ち立てた。すごい。この時の優勝賞金はおよそ50万円。それを記者から聞かされた美誠ちゃんは、賞金いくら？わかんないです。50万以上か。50万以上か。このびっくり顔。13歳で50万は。これが世界中に配信され可愛すぎると話題に。そんな美誠ちゃんが憧れる人物とは、今田耕司。もう憧れる少女時代。息の合ったダンスと抜群のプロポーションで世界を魅了する人気ガールズユニット。中でも一番大好きなメンバーが、地元韓国では女優としても活躍するユナ。美誠ちゃんが試合で韓国を訪れた際のブログには、美誠が好きな少女時代のユナちゃんのポスターです。めっちゃ肌が綺麗で可愛かったですと、ユナとのツーショット写真をアップ。さらに情報番組の取材では、ちょっと照れくさそうにしながらも完全マスターした少女時代のダンスを披露。そんな彼女が今回のターゲットだと伝えるべく、早速その憧れの人ユナと接触。明るいね、またユナちゃん。今回この方にサプライズを仕掛けるんですけども、美誠ちゃん。かわいい。表情がすごい。꼭이표정을볼수있길바랍니다。頑張ります。大好きなユナとのサプライズ対面に、美誠ちゃんはどんな表情を浮かべるのか。かわいいな。サプライズ当日、憧れの人とサプライズ対面プロジェクト。海外行ってまいりました。今田さん、また今回もスケジュール合わんかったみたいで残念です。掛け軸、掛け軸見てた。代わりに行かせていただきます。よろしくお願いします。今回は10代アスリートの素顔大解剖ツアーという偽番組で美誠ちゃんを呼び出し、そのロケ中予想だにしないタイミングで憧れのユナが目の前に現れます。ということで収録中の今田に代わり、ちゃんが偽番組のリポーターとして美誠ちゃんが練習する卓球場へ。すると、すごい、練習されてます。しなやか。どんな動体視力。すごい。はえらラリー。もうラインで見えてんねんな。いきなりの高速ラリーで迎えてくれた美誠ちゃん。すごい。実は彼女、1分間のラリー回数でギネス記録を持っており、その驚くべき回数は180回です。すごいな。するとここでちゃんが、ちょっと受けてみたいな、たまやりましょう。え軽く手合わせしてもらえることになったが、
ゃんの実力も十分分かったところで、今回の作戦を説明しよう。題してゲームの最中目の前をユナが横切ったら作戦。1分間ラリーで180回というギネス記録を持っているほど動体視力がすごいミバちゃん。ロケの最後、カーテンの間を横切ったものを当てる動体視力ゲームに挑戦してもらう。そしてそのゲームのラストに横切るのが、なるほど、ミバちゃんの憧れユナというサプライズプラン。作戦の舞台となるのは代々木第一体育館。実はこの日、少女時代のライブがここ代々木体育館で開催されるのだが、そのライブ前のわずかな時間を割いて美馬ちゃんへのハッピーサプライズを行ってくれるのだ。あ、黒毛너무세트가예쁜것같아요。あ、맞출수있을것같아요。そんなサプライズがあるとは予想だにしていない美馬ちゃんは、外が全く見えない車に連れ込み、まずは予定通り偽ロケを観光。やってきたのは少女時代のグッズがたくさん置いてある韓流ショップ。しかしこれ持ってます。あ、持ってた大きいやつ。これどうや、これ。あ、それ持ってます。あ、持ってます。これ持ってます、持ってます。さすがは少女時代のファン。お店にあるものはほとんど持っているというミマちゃん。その頃ユナは、いや、これはもうめちゃくちゃ嬉しい。あ、こっち、こっちで。セット裏に移動しリハーサル。面白いです。一方、ミマちゃんは全く疑うことなく偽ロケをこなし、車は最終目的地ユナの待つ代々木体育館へ。どうしよう。よし、はい、こっちだ。はい、さあ、カーテンで隠されていたため、ここがどこかさっぱりわからない様子のミマちゃん。こっち、こっち。そしてユナとのサプライズ対面を果たす部屋へ。え、さあ、こっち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 。明るかな、ここ。どこですか。さっぱりわからへんね。はい、仕掛け人ユナもミマちゃんが部屋に入った隙を見計らい、セット裏にスタンバイ。ここでちゃんがゲームの趣旨を伝える。さあ、ここのね、あのカーテンあるじゃないですか、はい、カーテンで物がパッと横切ります。その横切ったものはなんじゃろなということです、はい、でもただで答えてもらったら困ります。英語で答えてもらおうと。国際大会を舞台に戦うミマちゃんに英語で答えてもらう動体視力ゲーム。問題は全部で8問。ちなみに物を投げるのもユナが担当。かわいいね。そして最後の8問目にユナ本人がミマちゃんの前を横切っちゃいます。それではいよいよ作戦決行。それでは参りましょう。何が通ったんでしょうか。アポ、アップル。正解。やったー。アポ。さすがの動体視力。はあ。1問目を難なくクリア。続いて2問目。2問行かせていただきます。何が通ったんでしょうか。何今の何か木に棒こう2本ついてた気がする。ほう。え、なんか挟むもの。そう、すると
ここかな。あ、今チラッチラッ、今チラッチラッと見えたよ、ね、コンパス正解見事や。さすが動体視力完璧だ。そしてこの後も卓球で培った抜群の動体視力で間に合ったらどれぐらい見えんねん。ガーリック正解。レモン正解。ノートノート正解。正解。次々と正解していき、ゲームは終盤7問目を迎える。何でしょうか。7投目お願いします。正解は何なのだが、なんかこういう形してる。え、なんて、え、なんかなんかえ、なん正解。もうなんなら言っててんけどね。それそう なんかなんかって連続7問正解すごい。何はともあれとりあえず7問目までは正解した美馬ちゃん、続いては運命の8問目。いやすぐ分かるかな。ここでいよいよ憧れのユナ登場です。なるほど、何にも考えてなかった。な、憧れのユナ登場に美和ちゃんはどんな反応を示すのか。最後の問題です。何が通ったんでしょうか。天才卓球少女伊藤美誠、ついに憧れの人少女時代ユナと対面の時が。続いて運命の8問目。ございます。果たして美誠ちゃんはどんな反応を示すのか。最後の問題です。何が通ったんでしょうか。分かったでしょうか。え、もう分かってんの。果たして気づいたのか。いや、あれは分からんやろ。これなんで答えればいいのか、女性なのか人間なのか。あ、女性人間っていうのは分かった。はい、分かりました。しかし大好きなユナだとはまだ気づいていないんです。そりゃそうやわ。もう一回見てみる。めっちゃもう一回見てみようか。もう一回見てみよう。もう一回見てみよう。ではお願いします。え、今度こそ気づいたか。え、ってめっちゃスタイル良かったんだけど。スタイルいいし身長高かった。身長高かったね、はい、スタイルがいい女性と認識しつつもユナだとは全く想像していない美馬ちゃん。そんなわけない思ってるもんな。それではいよいよネタバラシ。最後はカーテンの間からユナが顔を出します。果たして美馬ちゃんの反応は。憧れのユナ登場に50万以上か。あの世界に配信されたびっくり顔と全く同じリアクション。せっかくやから距離詰めよう。詰めよう。どうぞ。挨拶できたね。ずっと好きやったからその気持ち伝えよう。
3年生ぐらいの頃から少女時代の皆さんがすごい好きで、特に一番好きな人がやっぱゆなさんで、ありがとうございます。試合の前にもすごい聞いてて、よく I got boy 聞いてます。試合前に大好きな少女時代の曲を聞いて、いつもテンションを上げているというみまちゃん。史上最年少優勝の陰には大好きな少女時代の存在が。これ嬉しいな。これ嬉しいね。そして G 踊れるやん。あ、はい、こんな時におねだりしといたらええねん。それ言ったもん勝ちやねん。一緒に G を踊ってくれますか。はい、やったー。急なお願いにも快く引き受けてくれたユナ。それでは天才卓球少女とユナの貴重なコラボ、ご覧ください。それでは G です、お願いします。嬉しいね。とここでユナからさらなるサプライズが。오늘공연이있어요저희투어가그공연을보러와줬으면좋겠어요사라니미마ちゃんもびっくり。ユナのサプライズとは。みまちゃん憧れのユナからさらなるサプライズが。오늘공연이있어요저희투어가그공연을보러와줬으면좋겠어요사라니미마짱을볼때마다타코포즈를거대히닭규노포즈죠なんとライブ中卓球のポーズまでしてくれると約束。해볼게요。やってみます。ありがとうございます。そしてうわ、憧れの少女時代のライブがスタート。15,000人の大観衆が見守る中、ユナがミマちゃんに急接近。なんで超可愛いねん。できんじゃないか。すると、ミマちゃんに気づいたユナがスマッシュ。これにはミマちゃんも大喜び。これは嬉しい。さらにこの後も、ないこと入れたな。そしてしまいにはバラード曲なのに連続スマッシュ。こうして大興奮のうちにライブも終了。すごいな。いっぱい力もらえた。はい、これからも頑張ります。今後の目標とかってあるんですか。まずはその東京オリンピックで優勝するために来年の世界選手権に出たいなと思います。そっか、オリンピックまで頑張ってください。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。憧れのユナとの対面を果たし、東京オリンピックへの新たな目標を掲げてくれたミマちゃん。これからも応援しています。